ね。あ、ちょっとだいぶ乾いてきたんじゃないか。いい感じ。いい感じ、ここ。いい感じ。いい感じ。いいかな。乾いたかな。乾いてきたかな。もういいかな。ふわふわになったかな。もういいかな。うん、まああと耳だけ本当にどうなんですか？耳も今だいぶ。よしよし。壊れそうだね。もういいか。はい、それじゃいいね。いい中ね。よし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 。お肉さんでした先生。